はい、どうも、チャンネル隊長の隊長です。藤井の中からお送りしております。まあ、タイトルサムネにもあるんですけれども、今回この僕の FJ クルーザーに最新のドライブをぶち込んでやろうと思います。前回 FJ クルーザーにドライブレコーダーをね、取り付けた動画、もうね、1年前です。なのでもう今ついてるね、ドライブレコーダーももう1年前なんですよね。いろんなドライブレコーダーのこう取り付け動画とかレビュー動画とかいろいろやってるんですけど、今のこのドライブレコーダーの進化ってえぐいんですよ。この前僕が嫁を持ち上げるサムネでちょっと話題になったあれ、今僕の軽バンの方についてるんですけれど、すごすぎる、進化がすごすぎる。今ね、この車につけてるのが1年前のね、ものになるんですけれど、1年しか変わってないから、そんな大差ないだろうと思ってたんですけど、もうこの前ね、軽バンの方につけたやつ、すごくて、本当に夜めちゃめちゃ綺麗なんですよ。もうさすがにこの FGA のやつも変えたいなーって思ってたんですよ。はい。で、ゲットしちゃいました。もう最新です。はい、ドーン。はい、もう箱見る限りはいつものやつと一緒じゃねえかって思うんですけど、これ中身違います。最新のやつです。開けていきましょうかね、開封の奥。はい、こちらでございます。めちゃめちゃでかいね、これ。めっちゃでかいっす。これ何センチあんのか、これ僕の頭ぐらいあります。どれだけこのレビュー動画で自分の顔の大きさでこう比べる人いる？はい、こちらはですね、ジャドというメーカーの G600 といったドライブでございます。こちらね、何が違うのかと言いますとですね、3カメラになっております。前方、後方で車内の映像3カメラがね、撮れるっていうものでございます。いや、3カメラね、これめっちゃ大事。結局今つけてるドライブレコーダーって前と後ろだけなんですよ。車内の映像も撮れるってことで、防犯とかそっちの意味合いの方が大きいかなとは思うんですけど、まあまずこうなんかね、事故が起きてしまった時とかの、まあ車内の映像とかね、あるとないとじゃやっぱちょっと変わってくるんじゃないかなと思うので、これはなかなかありがたいなと思いますね。で、今回こちらに搭載されているセンサーがですね、ソニーの307っていう名前のセンサーが入っているということで、この307センサーで一体どういったセンサーなのかなと思ってちょっと調べてみたんですけど、WDR、HDR で、まあ、映像が撮れるよってのと、あとなんとですね、暗い時でも安心の赤外線カメラ機能もついてるということで、これめちゃめちゃ強いですよね。車内ってこう夜ね、こう車走ってるとわかると思うんですけど、車内って基本真っ暗じゃないですか。外からの光で、まあ、ちょっと照らされるぐらいで、車内って基本暗くて見えないんですけど、暗くてもですね、鮮明にね、録画することができるということで、これはすごいのが出たなと思います。よくね、コメントいただくんですけど、電磁波ノイズってどうなのっていうコメントとかいただくんですよ。例えばですけど、カーナビとかで今地上波デジタルとか見えたりすると思うんですけど、それにノイズが乗ってしまったりとか、ETC とかのね、通信モジュールとかがあったりするんですけど、まあ、そういったのがね、こう、ドライコから発するノイズとかでちょっと不具合が起きてしまったりとかね、映像にノイズが走ってしまったりとかいう、まあそういう心配はないんですかってコメントとかよくいただくんですけど、今回こちらの商品ですね、対策済みでございます。全自波ノイズが出ない仕組みになっているということで、これもまた安心ですね。まあそういったところが心配の方も、まあご安心いただけるということで、そしてね、今回その307センサーというものがついてからですね、また新たな機能としてですね、録画の遅延が少なくなったということで、今までのドライブレコーダーってその映像を録画するのにですね、ちょっとした遅延とかが発生していたそうなんですけど、その遅延もかなり低減されているということで、またさらに性能が上がっております。だんだんなんかスマホの進化みたいな感じになってきましたけども、ちょっと僕が期待してるのは、まあ、夜の映像ですよね。で、取り付けに関してなんですけど、前回の動画、今、出てると思うんですけれど、こちらの方にですね、過去の僕がめちゃめちゃ丁寧にレクチャーしていましたので、取り付けに関しては、こちらの動画をご覧いただければなと思います。それではね、ちゃちゃっと取り付けたいと思います。はい、こちらが内容品となっております。ジャックがタイプ C になってますね。はい、こちらバックカメラ用の配線ですね。まあ、これ車種によって長さ変わってくるんで、セダンとかコンパクトカーだったら問題ないと思うんですけど、ミニバンとかね、こういった黒缶の車両だとね、かなり車体が長いので、もしかしたら届かないという可能性があるんで、そこよく確認してください。届かなかった場合はですね、この線、延長線だけっていうのも売ってるので、まあ、そちらご購入ください。はい、こちら GPS のモジュールです。こちらシガーソケット電源でございます。これは多分、車内カメラか前方カメラかどっちかですね。はい、こちらが説明書でございます。はい、もうしっかりちゃんと日本語対応ですね。こちら今操作方法とかね、取り付け方法なり、はい、こちら中に入っているものの紹介一覧でございます。というわけで、ちゃちゃっと取り付けたいと思います。
はい、ドラレコのね取り付けが終わりました。とりあえずカメラつけた場所はこちらでございます。フロントカメラ、ルームカメラ、リアカメラというわけで、一応ね3点取り付けました。まあ、作業的にはですね1時間程度ですかね。まあ、これがもっとね軽自動車とかコンパクトカーとかもっと小さい車だったら多分秒で終わります。というわけで実際にね走行して、まあ、どんな映像というのかっていうのをちょっとね見てみたいなと思います。行ってまいります。すいません、もうちょっと暗くなっちゃったんで、ちょっとランタンで失礼します。もう夜でおまけに雨っていう最悪なコンディションの中ね、検証動画みたいなの撮っちゃったんですけれど、あ、すごいね、めちゃめちゃ綺麗ですね。ナンバープレートは もちろんくっきり見えるんですけど、後ろの車を乗ってる人の表情まで見えるっていうのがね、僕すごいなって思いました。前まで使ってたねドラレコ、そこまで映んなくて、もう夜になるとバキバキのノイズが入っちゃって見えなかったんですけど、まさか後ろの車の人のね顔の表情まで見えるとは思わなかったんで、ちょっと感動です。今回ねご紹介しきれなかった機能なんですけれど、他にもですね車線逸脱警告機能、車線からねこうちょっと出そうになったりとか、こう車線踏んじゃってる時とか、カメラがね認識して警告音をね出してくれるっていう、そういった機能と、設定した速度以上のねスピードが出てると警告してくれる機能とかね、そういった機能もついてるそうです。今回ご紹介した商品ね気になるなって方は、ぜひ動画の概要欄に URL ありますので、そこからぜひお買い求めください。それではね、また他の動画でお会いしましょう。ご安全に、バイ。